武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は鹿児島大学の、物理の勉強について話していきたいと思います。物理ですが時間90分、医学部医学科は2科目で180分、なので、まあ、1科目あたり時間はまあ90分ですね。で、大問4題、の出題となっています。で、大問の中でですね、まあ、ちょっと問題が分かれているところがあるんですが、これはまあ選択問題と答えだけ答える問題と論述問題で分かれているような形ですね。で、問題は大問まあ4つ出るので、まあ、力学、電磁気、熱力学、波動とまあ満遍なく出てくるような形と、なっています。で、まあ、年度によっては論述問題なども、出題されておりますので、まあ、こちらの対策もできればやっておいた方がいいでしょう。問題の難易度に、関しては、まあ、基礎的なもの、標準的なもの、まあ、特に基礎的なものが中心なので、まあ、セミナーだったりリードライターノートなどの、まあ、基礎を集めた問題集一冊仕上げておけば大半は回答できるかと思います。まあ、物理のエッセンスなどでもまあいいかなとは思いますが、まあ、できればエッセンスやった場合なんかは両門の風などをやっておくといいかと思います。で、まあ、医学部医学科、など、ですね。で、まあ、高得点取りたい場合、などは、まあマーチレベルまでできれば仕上げておいた方がいいかと思います。で、まあ、加えて論述出てきた時の場合ですね、物理に関しては、まあ、論述はちょっと、まあ、頭回しになっているケースが割と多いかと思いますので、まあ、不安な場合にはですね、国公立標準問題集キャンパスなど一冊追加でやっておいて、まあ、論述が出ても対応できるように心がけておきましょう。以上が物理の勉強となります。